はい、今回紹介するのは、ゆるやみ彼女と100万件のメッセージ。なんかタイトルからして怖いですよね。それは怖いね。私のこと気になるよ。知ってるかな。大好き。怖い。今日は15件少なめって。いや、15件でも多いよ。何してるの？だって彼が好きなんだもん。だから電柱買わなくてもいいよ。ああもう好き。あ、こういう電柱とか、アイテムをこうやって揃えていくことで、甘えちゃう？なんだハート？これが溜まるスピードが速くなる。監視カメラ。いや、監視カメラ買ってとか言われても怖い。私がいつも見守ってあげる。怖い。で、ショップでもまあいろいろと、あ、ここで予約名前を入れるわけですね。で、なんかショップでもいろんなアイテムを購入できる。なんか昔、クッキークリッカーってやつがあったな。なんかそれを思い出すな。某、ね、あれの画面風でいいね。私も一緒に行きたかったのに。なんかいろいろ変えるんだな。変えるようになるとそのアイテムがこうシルエットが分散される。とりあえず買ってみようかな、それ。全方位だった感じか。怖っ。そのアイテムがレベルアップすると。ケーキセット。大好きだよ。まあとりあえずどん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 タップしてみるか。それだけその回数やっぱりハートが溜まってくるようになってきます。これはなんだ。彼が好きなんだもん。ダンボール取りまくるか。好き。どれ？ 10 個ぐらい持ってるか。心配なの。
気だよ。監視です。個人でそんなもんで買うのか。すげえ。よかったら見よう。怖っ。私からは逃げられないよ。私がいつも見守ってあげる。怖っ。私がいつも見守ってあげる。私がいつも見守ってあげる。監視カメラ買いまくります。私がいつも見守ってあげる。本当に怖いですね。私がいつも見守ってあげる。というわけで、今回、簡単にやってみましたけれども、まあこういう人実際にいるんで怖いですね。というわけで、
また機会があったら取り上げようと思いますので、よかったらチャンネル登録お願いします。それではまた。